氏が Tinder をやっていたので後悔させました。遅い、返信遅い、何してるの。返信忘れてた。あれ、土曜日約束してた。彼女への返信忘れるなよ。お買い物行くでしょ。わあ、約束してたのも忘れてた。キャンセルいい。は、無理。なんで。ちっとばかり予定が、急用で。何？言えん。怪しいんだけど、何？友達と遊ぶだけ。GPS でわかるからいいけどね。嘘ついたとしても。この前入れてたのすっかり忘れてた。やべ、どうしよう。だから何？隠してないでいいなよ。そろそろうざいよ。女友達と遊ぶって言ったら怒る。やっぱり、そういうことね。好きにすれば、どうせ、初めてじゃないんでしょ。初めて遊ぶよ。いや。いやというか、初めてって、どうやって知り合ったの？あ、まあ、成り行きで。それを教えてって言ってる。友達に無理やり取らされた Tinder でね。無理やり？マッチングして、遊ぶ約束までしといて、浮気だよね。うまあ、出来心ってやつ？浮気じゃなくて遊び？浮気だろ？私に隠れてこそこそ知らない女と遊ぶんでしょ。土曜日の約束、キャンセルしてまでね。いいんじゃない。そのままその子と付き合えば、Tinder やってる彼氏なんていらない。ごめんごめん。そんなに怒んなって、たまには味変的なやつで遊ぼう思っただけだから、あの子はキャンセルする。私にバレて、浮気未遂になったところで嬉しくないね。考え直して踏み止まった。やっぱり、こんなの良くないよな。Tinder もやめようと思う。私にバレる前に、自己解決して欲しかったな。今そんなこと言われても、ね、こいつ彼女いるのにな。Tinder なんてやってたのかよ。クソかよ。としか思ってないよ。やってたけど、未遂で終わったよ。実際のところ誰とも会ってないし、それでも許せない。許せないね。私にバレなきゃそのまま浮気してたんだろうし。それに、今回が初めてなんてこっちにはわからないし、もう信用はできないかな。ごめん。もう出来心で、Tinder なんてやらないから許して。絶対やるよ。今度は私にバレないように絶対やるよ。やらないよ。だって、反省したもん。絶対やる。どうせ、まだ消してないでしょ。Tinder、やめたじゃなくて、やめようと思うって言ってたもんね。今、消しました。遅い遅い。てか、Tinder やってた時点で、もう無理だから。じゃあね。そんなあっさりな別れある。しかも、ただアプリやってただけなのに。その程度の愛だったんだ。その程度だよ。それを許すほど、サトシのこと好きじゃなかったみたい。気づかせてくれてありがとう。ごめんなさい。今日夜、会えない。会わない。さよなら。